振りの時点でこういう風にあの芝がね立ってきた時は目がねこっちにご自身打ちたい反対側にあの向いてるんだなって。でこういう時ほど、そのウェッジとかで打ちたいんですけど、ウェッジほどですねこれあのボールをまたすくって打とうとするとこうやってザクッて。なのであのウェッジをもし選択される場合は必ずクラブをやっぱ上から入れる意識を持ってください。あのじゃないと例えばここから 上に上げていこうとするとこうやってないと今こういうふうにクラブを上に上げようとしてそれでザクッてやっちゃうので必ずクラブを上からヘッドを入れてあげる。転がすとかにしても必ず上からクラブをこうやって入れてあげる。そうすると綺麗に抵抗がなく打っていきます。であとさっきの寺島コーチが言ってた8番アイアンはそういうその抵抗が少なくなるんですね。なのでできるだけ、まあ、冬場とかでもそうなんですね、夏場でもそうなんです。こういうあの逆目の場合はですねあのスッとこう抵抗がないクラブで行っていただいた方がいいです。はい、ウェッジの方がどっちかっていうとこう角度がやっぱついてますんでこうリーディングエッジから入ると刺さりやすいですね。はい、だからあのグリーン周りイコールウェッジっていう考えじゃなくてもいいです。だから先ほど見たくらいで相手寄るので、はい、ちょっと下のラインもちょっとあのコース行ったら余裕があったら見て判断してください。はい、よろしいですね。はい、じゃあ次の方です。